皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2019年の5月の21日火曜日ですね。時間がまたしても大幅に遅れまして、日本時間の夜の10時11分ということで、1時間、半以上、40分ぐらい遅れましたね。申し訳ありません。今日のメインテーマですけど、また長い、テーマになりましたけど、このコメント欄にアップしましたように、添付のエクセル表を見れば、安倍晋三自公政権が東京電力福島第一原発大事故による放射能汚染が特にひどい4県、福島、宮城、栃木、千葉の住民を避難基準を緩くすることで、他県に移住させず、汚染地域に定住させ、毎日被爆させていることが分かるという非常に長いあれですね。今日のメインテーマです。今日のワイワイニュースライブは通算が2782回ですね。現時点で、ツイキャステレビで放送してますけど、音声も映像もですね、今のところ問題なく配信されているということです。ということで今日の放送を始めたいと思います。今日の最新のお知らせからですね、これは毎日のツイキャステレビの放送をですね、YouTube にアップしてくれてる人がいまして、その方が必ず、メインテーマをですね、こういうふうに、的確に表紙表紙にしてくれてるんですね。でこれは昨日の放送の中で、でのメインテーマですね。メインテーマが安倍晋三と自民党、公明党、維新の会、日本会議などの極右ファシスト改憲勢力は、あっと驚く大義名分をでっち上げて7月に衆議院解散、8月に衆参同日選挙を強行して、衆議院、参議院3分の2議席確保に動くだろうという非常にまた長い、タイトルでしたけど、これをこのような表紙にしてくれたんですね。憲法改正国民投票を全力で投票に全力で動くだろうと。安倍晋三の見たくない顔ですけど、そして、こちらが大義名分をでっち上げると。で7月に衆議院解散、8月に衆参同日挙強行と。で衆議院参議院で3分の2議席を確保するというとんでもない謀略を今推し進めようと、この安倍晋三以下の極右ファシスト改憲勢力は狙っていると。なぜなら彼らはこれが最大最後のチャンスだからですね。でもしも同日選挙ができないということで、任期満了の参議院選挙だけだったらですね、7月もう到底、極右改憲勢力が3分の2の議席を取ることは絶対不可能なんですね。ということは発議ができないということで、まさに我々の戦いっていうのはこの同一選挙を絶対させないと。内閣総理大臣には衆議院の解散権なんかないんだよと。憲法第41条の国会は国権の最高機関であるという規定に従えばですね、最高の地位にある国会の下にある内閣の長でしかない内閣総理大臣が勝手に自分たちの都合のいい時に衆議院を解散して莫大な総選挙費用750億円と言われるをかけてですね、安倍はもう2回もやってるんですね。そして、衆議院と参議院の議席を今改憲勢力が3分の2以上の議席を取っているということなんですね。そして今年の7月に
任期満了の参議院選があると。で単独で参議院選を行えば到底、国民投票発議に必要な3分の2の議席を取れないから、最後の唯一の手段として、衆議院を解散して同日選挙をするというのが彼の謀略ですよ。そしてその大義名分を今探してるんですね。で、以前はですね、プーチンに接近して、二島返還の二島返還を実現して、もう何兆円の援助と引き換えに二島の返還を実現して、それを口実に大義名分にして、衆議院を解散するということがもうできなくなったんですね。で次に北朝鮮金正恩に接近して、条件なしで話し合おうと。これまでは話し合うということは一切ありえないと。強硬手段としての、北朝鮮に対する制裁しかないんだと言ってる人間がですね、ころりと表変して、無条件で話し合うと、忌憚なく話し合うという気持ち悪い態度に表変したんですね。これは何かというと、要するに、拉致問題、拉致家族の問題を解決するということが衆議院解散の大義名分になるということなんですけど、北朝鮮は当然ながらこんなバカな接近、表現した安倍晋三を相手にすることないということで、何もないんですね。で唯一、私が思うには国民があっと驚くような消費税の単に、10月に、8%から 10% に、値上げするということを中止しますということではもうすでに、使っちゃったんですね。で、国民があっと驚くようないわゆる策略奇策っていうのは逆にですね、8% から 5% にしますと。国民生活の安定のため、向上のため、私は断腸の思いでこの消費税の値下げを決断しましたと。つきましては、この私の重大な決断に対して国民の皆さんの是非を問うために衆議院を解散したいと思います。これしか残ってないんですね。で彼は何でもやる人間ですから、手段を選ばないということで、私はこれを大義名分にして解散すると、衆議院を解散すると、で同一選挙をやるという可能性が高いだろうと思いますね。でこれに対して野党が何にも抵抗できないと。山本太郎氏さえも葉っぱを 5% にしろということを言ってるんで、それをパクられるわけですね。だから野党は呆然自失で、到底太刀打ちできないということで、唯一太刀打ちできるのは我々、市民革命勢力しかないというところだと思うんですね。今日のメインテーマ、今日のメインテーマじゃない、昨日のメインテーマです。ということで、現時点での視聴者数はツイキャスで441名様、YouTube で511名様で計952名ということですね。視聴者の数が少ないというのはおそらく結構この問題複雑なんで、いまいちよく分かんないという方が多いんじゃないですかね。でも非常に重要なことなんで、ぜひ情報拡散してくださいと。でポイントは一つは、内閣総理大臣には衆議院の解散権は一体ないんだよと。首相の専権事項であると歴代自民党の内閣総理大臣が言ってたから全くの嘘であり、そうそうだから山本太郎氏が消費税を8% から 5% というふうに最初言ってたんですけど、それを撤回して消費税廃止ですよね。それが正しいんですよね。ということ
だから内閣総理大臣には憲法41条の規定によって国権の最高権の国会を解散する権利なんか権限なんか一切ないんだよと。彼らが常に野党を脅すために使っている衆議院の解散は首相の専権事項であるというのは全くの大嘘だということですね。そして彼らが憲法第7条の2項に、天皇の国事行為の名において、衆議院を解散できると書いてあるということなんですけど、まさにこのこと自体が、文言が衆議院の解散というのは国事行為の文言じゃないですね。国政行為の文言なんですね。これはなんでそんな文言が来たかというと、これはもうこの日本国憲法を、起案し1947年5月3日に施行した当時の GHQ マッカーサーGHQ 連合軍総司令官、彼がこの非常に巧みにですね、憲法第7条の第2項に国事行為の名において国政行為の文言を差し込んで、誰にも気づかれないように巧妙に差し込んで、来たるべき、米国の利益を代表する傀儡政権、傀儡政党、これは1955年にできた自民党ですね、が半永久的に日本の政権を独占できるように、内閣総理大臣に解散権を与えたというための謀略的な差し替えなんですね。そのことを誰も言わないんで、ぜひ言ってほしいと、拡散してほしいということですね。ということです。画像ですね。マイナス32ないんだね。そして現時点での視聴者数ですね。そして今日の画像ですけど、今日も何枚かな、6枚ぐらいあるんですね。最初は八子元米原子力規制委員会委員長、彼が今は原発は禁止されるべきであると考えると、ハンギョレ新聞に記事が載ってたんですね。で、やっこさん以前も登場してましたけど、アメリカの原子力規制委員会の委員長、物理学者なんですね。で、彼は原爆は禁止すべきだというふうに言ってるんですね。まさに、アメリカの原発推進のための委員会のトップが原発は禁止すべきだということを言ってるからね。から2つ目、これはトピックスで取り上げましたけど、フランス市内で、控訴院の延命治療再開命令の法を聞いて喜ぶ弁護士さんということで、これは何かというと10年間ですね、重い脳の障害で、意識不明、寝たきりの植物人間の状態の青年というかの延命治療をもうやめるという医者が決定したということに対して、この青年の母親がですね、マクロン大統領に訴えたと。そして、
延命を再開すべきだというデモも起こってるんですね。これに対してフランスの控訴院といういわゆる憲法裁判所ですよね。これが非常に、迅速に、対応して、延命治療を再開すべきだという再開命令を出したっていうんですね。これすごいですよね。その方法を聞いて、喜んでる支援者と弁護士2人とこういうことです。で彼のお母さんは延命治療の再開を必死で訴えてるんですけど、彼の、妻と甥と親戚の何人かは静かに彼を延命治療をやめてですね、死にさせてくれということを訴えて裁判になってるんですね。何なんだろうね。母親はまあ当然ですけど、奥さんがこのように、旦那10年以上植物人間の旦那あれにもう疲れたんですかね。ちょっとひどいですね、この奥さんね。から3つ目が黄色いベスト運動に関する本が出たという本の紹介ですね。これがそういうことですね。黄色いベスト運動ということで、フランス文学哲学の堀茂樹さんとかメインインタビューか松尾さんとか国分光一郎さんとかということですね。それから今日の、トピックスの中で、田中田中龍作ジャーナルで取り上げるんですけど、要するに1月3月の GDP が予想に反して 2.1% の成長したということは嘘じゃないかということで、国会で、財務官僚を追及した、集会があったんですけど、それの記事なんですね。それで、この財務官僚の面々たちが早口で答弁しているということで、官僚が無理な答弁をするときは決まって早口になると、両親の呵責からか表情も苦しそうだという、これ田中龍作さんのが撮影した記事ですね。こいつらもう国家権力犯罪者なんですね、これね、日本の官僚っていうのは。何でもすると。安倍晋三の言うことだったら何でもするということですよね。それから最後は明確なブラック差別発言を講演会で垂れ流した今度の参議院選で維新の会から出るという参議院候補の元のテレビ朝日のアナウンサーですね、長谷川豊とんでもないです。これリテラの今日の記事取り上げましたけど、ということですね。皆さんからのあれですね、ヘチさんですね、お茶こんばんはと、ヨーヨーさん、コンティニューコインですね、ヘチさん、山本太郎の財務省正門前のライブ放送にはただただ感動しましたと、ご覧になりました。いや、見てないですね。ヘチさん、こんばんはということですね。それから石森さん、太郎ちゃんは消費税廃止を主張しています。対抗してと。それは正しいんですよね。だから8%から 5% にしようって最初言ったことは今もう撤回したんじゃないですかね。それから石森さん、山崎康子、ワイワイニュースライブ配信中ですと、アフターマッチさん、コンティニューコインですね、2枚配信ありがとうございます。中ん3193、コンティニューコインですね。土山仁さんですね、お茶枠店配信ありがとうございます。コンティニューコイン2枚ですね。K さん、コンティニューコイン2枚ですね。そしてこの放送の
が始まる前のコメント、スナズキンさん、ドル派遣にとってのリスクがベネズエラ政府転覆の背後の主目的というマスコミに載らない海外記事の紹介ですかね。ということです。カットメイさんのお茶ですね。ということで今日の画像をアップしますね。2つずつぐらいですかね。主張してんのか、撤回してないのか。撤回した方がいいですよ。パクられるから。山本太郎さんと同じように私は8%から5% にでっかい下げますと。安倍だったら言うでしょうね。何でもしますからね、あいつは。だから今まで自分が言ってきたことやってきたことと何ら整合性がないことも平気で、何事もなかったように大嘘をつくというのが彼の特徴ですからね。黄色いベストと官僚のものですね。から長谷川豊、なんでこんなやつがでかい面して言いたいことを言ってそれを国会議員に押し上げる維新の会、ふざけんなということでしょうね。で今日の一言ですね。これはまあ久しぶりに私の一言ですけど、真実を知ることは怖いが真実を知らないままでいることの方がもっと怖いということですよね。そして2つ目、問題があるのに目をそらして何もしなければしばらくの間は安泰だがと。問題が積み重なって、最悪の事態が来るのは時間の問題だと。その時はもう手がつけられるほど問題は悪化してんだと。それから政府や政治家や官僚や裁判官や学者やジャーナリストや教師が国民に真実事実を隠すのは権力犯罪であり刑罰の対象であるということで、国民の真実事実を知る権利っていうのは非常に大切なんですね。今日の一言。こんにちは、拝見させてもらっています。よろしくお願いします。ヤンヤンさんですね。こちらこそ。ひとまずもし仮にですが、本当に安倍が消費税実際に下げたらそれも成果だと思いますけど、だから彼はあれですよ、成果としてみんなが喜ぶと。そして、衆参同時選挙で圧勝するということで、衆参国民投票憲法改正国民投票の発議を強行して、そして、国民投票に持っていくと、来年ですね。そして、有権者の半分以上の賛成を得てですね、憲法改正すると。憲法改正するってことは憲法破壊ですから、もう消費税が8%から5%になって勝ったと楽しい喜んでる場合じゃないですね。根本が完全に破壊されるということなんで、全然成果でも何でもないですよ。謀略ですよ。謀略に再び国民は騙されるということですね。だから彼はそうなんですね。謀略ですからね。田伏マフィアっていうのは謀略と暗殺なんですよ。だから目的のためには何でもするというのが田伏マフィアの特徴ですから、消費税の8%から5%への断腸の思いで決断しましたという悲壮な表情でですね、記者会見を6月の末の某日やるんじゃないですか。
だからそれに国民は騙されてはいけないよということです。だから3分の2取ればですね、もう簡単に 5% をすぐ半年後にはですね 10% にやりますよ。彼は何でもやるんですからね。それから問題があることに対して目をそらせばしばらくの間は安泰なんですね。でもその間に問題点がどんどん積み重なって、ある日突然どうしようもない悲劇が登場するということなんですね。もうその時は手がつけられないほど問題は悪化してんだと。だから問題があればすぐさま解決するように努力すると。だから安倍晋三が再び2012年12月に再び政権を取ったということに対して我々は問題解決できなかったんですね。それで7年後このざまですよ。村上さんですね、お茶爆10ですね。いっそのこと3%まで下げないと。いやだから廃止でいいんですよ。から政府や政治家や官僚や裁判官や学者やジャーナリストや教師が国民に真実事実を隠すのは権力犯罪なんですよ。権力犯罪であり刑事罰の対象であると。それほど重要なんですよね。今日の一言です。そして今日の座右の銘、これも久しぶりですけどネルソン・マンデラの3つの言葉、これ私非常に好きなんですね。彼27年間アパルトヘイト反対廃止闘争の指導者として27年間刑務所に入ってたということで初代の黒人大統領になった人なんですね。で1、人間として何もせず何も言わずか不正に立ち向かわず抑圧に抗議せずまた自分たちにとっての良い社会良い生活を追い求めずにいることは不可能なんだと。そういうことですね。ペチさん、私はマンデラさんを尊敬してました。27年間よく頑張りましたよね。ということですね。石森さん、私は社会党の久保、これなんて読むんですかね、常さんっていうんですか、消費税廃止に向けて動いていたのを見守っていたんですが、久保氏も亡くなってしまい、消費税廃止を主張する野党へね、そうですよね。共産党も言わないですよね。それから2つ目、マンデラさんの言葉、刑務所に入らずしてその国を真に理解することはできないと。国家はどのように上流階級の市民を扱うかではなく、どのように下流階級を扱うかで判断されるべきであると。これはさすが27年間刑務所に入れられたで戦った闘士の言葉ですよね。ヘチさん、山本太郎、令和新選組だけですということですね。渡るか。石橋さん、失礼しました。久保渡さんですね。見ましたね、そういう人が。社会党の書記長かなんかやった人ですかね。3つ目、奴隷制やアパルトヘイトと同様に貧困は自然のものではなく人間から発生したものだとよって貧困は人類の手で克服し、根絶できんだと。そういうことなんです。戦争もそうなんですね。テロもそうなんですね。自然現象じゃない。戦争もテロも貧困も
差別も全て人間の手で起こされるということで、人類の手で克服し根絶できるんだということですね。今日の画像ですね。今日の画像一言で今日の座右の銘ですね。そして今日の注目情報はこの長州新聞の書評黄色いベスト運動、この紹介ですね。これの URL を黄色いベスト運動って去年の11月開始ですから、まだ半年ぐらいしか経ってないんですね。すごい運動ですよね、これね。でこの大規模で力強い運動については当初フランス国内ですら想像もつかない運動とみなされ、極右や極左との関係が取り沙汰されるなど、知識人の間でも評価が定まらないできたと。日本では暴動とか暴力が強調されてきたと。今年に入ってこの運動がこれまでの新自由主義下で支配層はもとより左派といわれる勢力からも見向きもされずに来た仮想の人がエリート支配に立ち向かう新たなタイプの階級闘争であるとの見方が飛び交うようだ。まさにそうですよね。この本は日本におけるフランス文学思想の研究者、経済学者、ジャーナリストら14名の専門家へのインタビューや論考によって最新の情報をもとにして黄色いベスト運動に対する評価、見解を求めたものであるということですね。ということで、この書評のちょっとポイントですね。エリート化した左翼を乗り越え主権取り戻す戦いと。そうですね。まさにオランドなんか今のマクロンの前のフランス大統領、彼社会党ですからね、エリートなんですよ。エナ出身のエリートで、彼がマクロンを引き上げたんですね。それで今頃批判してるんですけど、バカだよね。だから社会党だろうが共産党だろうが、もうエナ出身者で占められてて、結局政府の高級官僚とそれから社会党のエリート官僚等々が結局同じエリート層であって、一般大衆を完全に、見下しているというフランス社会が抱える階級支配、それに対する正面からそのことを問題にして乗り越えようとしているのがこのジレジョンドでしょうね。黄色いベスト運動でしょうね。だから全く今までとは違うあれですんで、まさに私なんかが唱えてる市民革命運動に共通してますよね。普通の市民が立ち上がったと。利権特権を拒否する自立した普通の市民、こういう普通の市民が日本で1000万人いれば日本も変わってくるだろうというふうに、私は思ってるんですけど、この黄色いベスト運動と共通するようないわゆる市民革命派の運動っていうのは、まず韓国がそうですよね。で政権取ったということですね。それからイタリーもそうですね。イタリーの五つ星運動、これも全く政治とは関係ない素人たちが10年で、極右との連立ですけど政権を取って650万人に対するベーシックインカムを実際に、政策として実行しつつあるんですね。そしてこのフランスのジレジョンヌということで、日本あるいはアメリカあるいはイギリスあるいは他の諸国でもこの市民革命派が登場して、市民革命政権を樹立するということでしか、この混沌とした
世界、このままいくとファシズムの世界、第三次世界大戦の世界、あるいは世界金融恐慌の世界に突き進み、結局はその犠牲になるのが一般庶民という、その数も半端じゃないでしょうね。第一次世界大戦、第二次世界大戦を上回る。第一次世界大戦が2700万人の死者、第二次世界大戦がナチスの方で5000万から1億、そして、アジア太平洋侵略戦争、日本の昭和天皇裕仁が主導した侵略戦争によって5000万人、そのうち320万人が日本人という犠牲者の数ですけど、第三次世界大戦はまさに核戦争ですから、これが起こったら人類の半分以上が殺されるという大悲劇になりますので、これを最終的に阻止できる勢力っていうのはさっき言いましたように、いわゆる普通の利権特権を拒否する自覚した自立した普通の市民が各国で立ち上がるということしかないと思うんですね。砂月さん、パリコミもいいというのはなく普通の市民、そうですね。ただ圧倒的なパリコミも血の海に沈んだんですね。砂月さん、コンティニューコインですね。ヘチさん、戦争ナチス一族同様に国際大富豪家計を抹殺しないとなくならないと思うと、人類の最優先課題ではないでしょうか。でも誰が指導者になるか、その指導者はどんな人ということで、これは唯一の指導者が全世界の、戦いを指導するんじゃなくて、各国、日本、アメリカ、あるいはヨーロッパ、EU、イギリス、中国、ロシア等々各国の市民が立ち上がって、ですからジレジョンヌにしても黄色いベスト運動にしても指導者が誰かっていうのはよく分かんないですね。そのうち登場すると思いますけど、まさに下から立ち上がった市民の革命運動っていうのは上から上から人民を指導するボルシェビキとかあるいはナチスヒットラーとかあるいは昭和天皇とかという登場の仕方と全く逆ですからね。昨日の放送で宮城県の全県に及ぶ放射能汚染について私のツイートに激しく反応している人がいましたと。どこまで東北を叩くのかと、証拠はなどと。やはりそうなんだ。だから批判をいわゆる事実真実を言うとですね、それを叩く勢力がいるということで、これはネトウヨ等々が自民党と電通から金をもらってネットでこのようなまともな意見を言う人に対して集中的にこのような批判をするんでしょうね。だ証拠は今日のメインテーマ、証拠はこれですよ。これで宮城で証拠を出しましょうか。宮城の土壌汚染の測定値、これが出てますんで、宮城2万ベクレルですよ、最高が。とこの2万ベクレルっていうのは何かと、チェルノブイリ法の基準だと、基準1、基準2、基準1が
23,000円だから、チェルノブイリの強制移住に近い値ですよね。これ基準1、土地汚染及び空間線量基準と23,000ベクレルパーキロ以上、または年間被曝5ミリシーベルト超、これ強制移住となるということで、この宮城県の土壌汚染の最高値2493というのはこれに近いんですよね。チェルノブイリの強制移住となる地域と。だからこれが証拠じゃないですか。砂月さん、福島米食べて応援した結果と。ああ、なるほど。ヘッチさん、先日冒頭しか拝見できませんが、放射能マップ注文しようかと思いながら Amazon を検索したらガイガーカウンターも関連して出てきて、ガイガーカウンターにもピンキリがあると思います。どうなんでしょうかと。ベラルーシがあれですよね、ガイガーカウンターで、汚染実績、汚染された土壌とか空間線量をガイガー計測器で、計測するいわゆる経験がですね豊富なんですね。ですから私が持ってたのはそのベラルーシの空気線量でしたね。ポリマスター PM173MA がいいですが、18万だ。これは高いですよね。せいぜい数千円、4、5千円ぐらいで買えるもんじゃないと個人で持てないですよね。何でしたっけ。ヘチさん、ありがとうございました。そうか。黄色いベスト運動の紹介を今話してたんですね。そして今日の朗読ですね。昨日できなかったんで今日朗読します。これから最初、吉田俊弘著日米合同委員会の研究、謎の権力構造の正体に迫ると。で今日は第13回目ですね。この中の日本政府省庁と最高裁判所の秘密資料で、これ一番古いあれですね、1952年9月に、最高裁事務総局が編集発行した民事裁判資料第29号第70号に出てた部外費日米行政協定に伴う民事及び刑事特別法関係資料と、こういうところなんですね。ヘチさん、でも高価なものを地域のそうですね、地域のグループで、共同購入するということでしょうね。今日のところ読みますね。ちょっと小さい字なんで読みにくいんですけどね。最高裁、高裁、地域、地裁などの裁判官が民事裁判や刑事裁判に臨むための参考資料集、民事裁判資料、刑事裁判資料シリーズの一つで、米軍人、軍属、それらの家族による事故や犯罪などに関係した民事や刑事の裁判を担当する際に参考にしますと。目次には当時の日米安保条約旧安保条約条文、日米行政協定条文、民事特別法と刑事特別法の条文などが並んでいると。この2つの特別法は米軍関連の民事裁判権や刑事裁判権に関する行政協定の規定を円滑に実施するための国内法ですと。この資料が重要なのはパート4で詳述しますが、1952年6月の日米合同委員会での
裁判権文化委員会、民事部会現民事裁判管轄権文化委員会による日米合同委員会本会議への勧告が含まれていることですと。これは米軍関係者による事故の被害者からの損害賠償請求の裁判に関する日米の合意文書で、同部会委員会の法務府現法務省官僚と米軍の法務官が協議署名したものですと。同年7月に合同委員会本会議で承認されたと。で、合意の内容は米軍関係者による事故の被害者からの損害賠償請求の裁判に米軍側はアメリカの利益を害するような情報は証拠として提出しなくていいし、またそうした情報が公になりそうな場合は米軍軍属を証人として出頭させなくてもいいというものですと。そのため裁判における事故の真相解明と責任追及を阻む壁となっていると。しかもこの米軍に有利な合意は秘密会議すなわち密約とされていると。とんでもないねこれね。こういう密約がだから国内法とは一切関係ないところで治外法権としてだから日米合同委員会っていうのは GHQ と全く同じ形で日本政府に対する指令命令を伝達する機関ということで日米合同じゃないんですよね。アメコーのイギリス植民地ですと。ヤンヤンさんということですね。この次が明日はお休みで木曜日ですね。部外費2ですね。日米行政協定第17条の改正及び国連軍に対する刑事裁判の行使に関する協定関係資料ということですね。砂月金さん、福島米食べて応援し家族全員が内部被爆したという。そうでしょうね。これが恐ろしいところですね。キララカットさん、コンティニューコインが2枚です。大食ヒーローさん、コンティニューコインですね。お茶ですね。ご苦労様、ヘチさん。何でしたっけ。そうか。これですね。石井幸喜さんの最後なんですね。日本が自滅すると。これの今日は第82回目ですね。第3章公共事業という名の収奪システム第3節ダム建設という巨大な無駄とその中の休日に来る釣り人にまで漁業保障というこれは2ページですね。これ読みますね。河口堰建設にあたっては漁業保障が行われたと。保証を受けた団体の一つにさつきマス漁に従事する小さな内水面漁協があると。この漁港の場合組合員は当時10名の漁師だけだったが4億3000万円の保証を獲得し1億9000万円を約600人で分けて残りは国債を買ったというと。で私は現地でなぜそんな大勢の人々に配ることができたのかと聞いてみたと。日曜日に川釣りに来る人まで入れて1人当たり2、30万から300万を配ったんですというのが答えだったと。
私に説明してくれた組合員の一人は、自分も300万円を受け取ったが、加工石ができてさつきますがいなくなり、今では生計が成り立たなくなったと怒りをぶちまけていたと。漁業保障だけではない、鴨漁をする猟友会まで、砂利採取の協力金として年間150万円を獲得したと。支払ったのは加工石の両調作業を中部建設から請け負っている砂利採取業者の組合で、サンドポンプの音で鴨漁ができなくなったという猟友会の主張を認めたのだというと。巨大工事に対する地域の住民の反発は強いと。自然を破壊するだけでなく生活の糧を奪うからだと。だから反対を和らげるために莫大な金をばらまくと。これが巨大開発事業の情動だと。釣り人やハンターにまで保証金を出したことがばらまきの構図のひどさを物語っていると。長良川沿いのある町の元役場職員は、加工石は打ち出の小槌、町が国に言えば必ず予算がつくと打ち明けたと。しかし同時に町の有力者は利権を求めて走る、これでいいのだろうかとも話すと。ばらまきの構図は利権と腐敗をもたらし、自治体政治を歪めてしまうのだと。ばらまかれた金のツケは自治体にも回ってくると。総事業費1840億円中、直轄事業として国が負担する340億円を除く1500億円のうち6割、つまり900億円は受益者負担という旧建設省の計算だと。受益者とは水利権を確保した自治体のことだと。関が生み出す毎秒 22.5 トンの水利権は愛知県 11.25 トン、三重県 9.25 トン、名古屋市2トンという配分になっていると。この比率で900億円を23年かけて水資源開発公団に支払うのだと。住宅ローンと同様の元利均等払いであると。その初年度の平成7年度予算案に計上された償還額は、愛知県が35億7800万、三重県が27億9100万、名古屋市が6億5800万。愛知、三重両県は両県発行の企業債償還分も含めで合計70億2700万となると。償還総額は1640億円余りという巨額だと。2県1市が確保した水利権のうち、利用計画が決まっているのは愛知県の 2.86 トンと三重県の 0.97 トンだけ。3自治体は売れない水の代金を23年間にわたって支払っていなければならないと。県と言っても実際に泣かされるのは県下の企業や住民だと。ちなみに水道料金が世界一高い日本でも一番高いのは宮城県南郷町であると。家庭用月20トンで6190円だと。南郷町は成瀬川から取水する1日1500トンに加え、昭和55年からの出川ダムの水を3600トン県から買っていると。しかし実際に、これ出川ダムからの必要な量は1800トンなのだと。住民は使わない分まで負担させられているわけだと。全国の多くの自治体で水道料金の値上げが毎年の行事のように行われていると。最近でも平成9年4月以降、全国に約1900ある水道事業のうち約3割にあたる590が値上げしたと。値上げの主な原因がダム建設にあるのであると。すごいですね。もうこれが日本の実態ですね。ということで今日の朗読はこの2つ終わりですね。砂頭金さん、特設会計追及で暗殺ですという。いやいやさん、そうですね。沖縄基地問題、現地で教えてもらいびっくり、日本人は皆騙されていると。事件朝日の当たる家、これ何
監督日誌っていうんですか、日記っていう砂月です。ということですね。で、ようやく今日のメインテーマということで、現在時間で65分3秒ですね。視聴される方が同時期で47名様、計104名様、コメントが59件ということですね。今日のメインテーマですね。添付のエクセル表を見れば、安倍晋三自公政権が東京電力福島第一原発事故による放射能汚染が特にひどい4県、福島、宮城、栃木、千葉の住民を避難基準を緩くすることで他県に移住させず、汚染地域に定住させて毎日被爆させていることが分かると。非常に長いあれですけど、これが私の作ったエクセルの画像なんですね。ちょっと分かりにくいんですけど、これは昨日も紹介しました17県ですね。青森から東京含めて静岡まで17県、これの400の地点で土壌を採取して、土壌のセシウム134と137の数値をですね、最高値、それから中央値1キロあたり、これをこの情報をですね、エクセルにしたんですね。でこれが17県のセシウム134と137の最高値とから平均値、中央値かで、こっち右側はこれはチェルノブイリ法っていうのが1986年のチェルノブイリの原発の大事故から5年後にできたんですね。旧ソ連3共和国で、それの基準123ということで、この基準値にを当てはまると17県の土壌汚染はどういう状態なのかということで、分かるんですね。それで、この基準1っていうのはまさに強制移住の基準のところっていうのはこの福島県の最高値が福島は11万2759ベクレルなんですね。でチェルノブイリの基準値っていうのは2万3000ベクレル以上、または年間被爆空気線量5ミリシーベルト超と、これが強制移住なんですけど、福島の11万2759の最高値というのはまさにこの基準1に当てはまって強制移住すると。から強制、基準2ですね。基準2、これが当てはまるところは宮城県ですね。基準2っていうのは土壌で8500ベクレル以上というところなんですね。で宮城県の最高値が2万493ですから、これに当たると。それから福島県もそうだと。福島の最高値が11万2759ですから、それと栃木県もそうなんですね。最高値が2万440ベクレルですから、基準2に当てはまるということですね。ですからチェルノブイリ法の基準1に当てはまるのが福島県、基準2に当てはまるのが宮城と福島と栃木で、基準3というのがあって、これが土地汚染の基準2800ベクレル以上と、かつ被爆の線量が1ミリシーベルト以上と、これが移住の権利が発生するゾーンと。だから移住する権利ということは、この地域から他に移住したいという希望を出せば、国は全ての費用を払って移住をさせるということなんですね。茨城ですか。茨城はですね、茨城は最高値が4219ですね。
だから千葉が4437ですから、千葉の次ぐらいですね、茨城は。だから福島、宮城、栃木、千葉、そして茨城と、そういう順ですね。で、一方日本の基準というのは何かというと、帰還困難地域っていうのを指定したんですね。これは2011年の11月に制定され、2013年8月に改定された避難指示区域っていうのがあるんですけど、これは立ち入り禁止区域なんですね。でそれは日本の場合の基準というのは空気線量だけなんですね。土壌の汚染度っていうのは基準になってないですね。年間50ミリシーベルトですよ。チェルノブイリの基準1だと年間5ミリシーベルトなんですけど、日本の基準っていうのはチェルノブイリの基準強制移住の10倍緩いんですね。10倍緩い基準で日本は結局チェルノブイリの基準1で強制移住、させなきゃいけない住民をそのまま基準を緩くしているために、その汚染された地域にそのまま定住させていると、毎日被爆させていると、こういうことがこれで分かるんですね。これでということで、今日のこれ続きますけどね、この本っていうのはやはり昨日言いましたように、各家庭に1冊買って、家族で、読み合わせをすると。特に自分が東京都に住んでたら東京で自分の住んでるところが具体的にどういうふうな状態で、汚染されているのかというのがこれで全部わかるんですね。で、私は山梨ですから、山梨県の地図があって、この地図に従って、これ白いところはそれほど汚染されてないということで、山梨はそれほど汚染の度合いは色が薄いですからね、白いところですんで。そして、ここにですね、いわゆるどのように風に乗って、プルームの流れっていうんで、海の方から汚染された空気が流れてきたという、こういう図もあるんですね。ということで今日のメインテーマはそういうことです。ヤンヤンさん、地球号でやばいものを埋めて起爆してますということですね。その可能性高いでしょうね。小型水爆で、地震を起こさせるということの可能性が、気象兵器ですよね。リーさん、コンティニューコインですね。砂月にさん、このヤンヤンさんに対するあれですか、山崎氏のキャスは一言一応コメントが集団嵐行為があってから禁止と。このキャスの目的は情報の拡散共有で、ご賛同ならツイッター連携で情報の拡散と共有をお願いしますということですね。はい。ということで今日のメインテーマ、これ長いんですね。これはもう完全に権力犯罪だと。安倍自公政権による棄民なんですね。棄民したところが汚染地域だと。
いうことで、特に汚染のひどい4県の住民を帰民したと。そして、強制的に、他県への移住はさせず、汚染地域に定住させて毎日被爆させていると、こういうことなんですね。これはバンドレーダーモンと。これはどういう意味なんですかね、バンドレーダーって。でこれは安倍晋三自公政権による帰民であり、重大な国家権力犯罪であり、重罪刑事罰の対象だと。だから日本の場合は権力犯罪を犯しても誰も責任追及されないという、最大のものが昭和天皇裕仁によるアジア太平洋侵略戦争によって5000万人のアジア太平洋諸国民を殺したと。これに対して一切裕仁に対する戦争犯罪の追及はなくて、しかも戦後名前を変えた天皇制のトップに、米国によって、イメージチェンジさせた平和天皇、家族愛に満ちた天皇、学者天皇、人間天皇ということで、国民はころりと騙されて現在まで続いているということでしょうね。すでに緊急事態ものと、そういうことですよ。それで、自分で自費で避難した人たちに対して援助を停止して、指定解除した汚染地域に戻させるということを強制的にやってるんですね。それは来年の東京オリンピックで、2011年の福島第一原発大事故のいわゆる影響は一切ないんですよということを偽装するために国民を犠牲にしているということでしょうね。で昨日ですね、この本を取り上げて、17都道府県の放射能測定値を取り上げたんですね。これ再度今日アップしますんで、自分が住んでられるところの土壌がどのぐらい汚染されているかということの参考にしてください。これは青森ですね。岩手、秋田、宮城、秋田、宮城、関西ですから17県以外のところはほぼ影響がないということなんですね。砂月さん、原子力規制委員会、そうですよね、規制させる委員会ですね。だからリミットが山梨、静岡、新潟、それより西っていうのはほぼ影響がないということですね。山形、福島、茨城、栃木、
栃木は福島のと続いているところで遮断する山がないんですね。そのまま平野ですから風に運ばれてきたということでしょう。宮城もそうですよね。から群馬、埼玉、から山梨、長野、ヤンヤンさん、移民優遇な戸建て支援に最低日本ですねと。ちょっと意味がいまいちよくわかんないですけど、新潟、千葉、移民優遇、新潟、千葉、そして東京、神奈川、最後は静岡と。だから東日本ですよね。17県の東日本。ということで、私はこのデータと旧ソ連が86年のチェルノブイリ原発大事故の5年後91年に制定したチェルノブイリ法の基準1、2との関係を分かりやすくするために、エクセル表を作りましたよということですね。菜食ヒーローさん、大阪も数年前汚染瓦礫を橋本が燃やしたので、そうですね、そうなんですよ。もう完全にこれは人災ですよね。わざわざ汚染された瓦礫を大阪あるいは他のところにばらまいたんですよね。それで燃やしたために、拡散しちゃったということですよね。そのことを誰も追及しないし、何事も起こんなかったように彼は次の参議院選あるいは衆議院選で登場するでしょうね。エクセル表、それでチェルノブイリの基準がどうなっているかということですね。マイナス64と全然ダメだ。基準12まではいいですかね。基準が4マイナス4、3、これが基準1ですね。基準2で基準3がこれです。で、日本の基準
これ日本の基準は空気線量しか基準値ないんですね。土壌の汚染の基準値がないと、測ってないんですね。これ政府は測らないということで、ですから市民団体が測って、詳細なこのようなマップを作ったわけですよね。それで空気線量が年間50ミリシーベルトと、チェルノブイリの方は強制移住の基準というのは年間5ミリなんですね。だから10倍緩いんですね。10倍緩い、基準を設けて他県に移住させないと、汚染地域に、定住させると、毎日被爆させるというのが安倍自公政権がやってることですよ。もう完全に権力犯罪ですよ、これね。というのが今日のあれです。外食系は遠く前です。そうですね。国際電気にあるとやばいことということで、だから外食で安い米を大量に仕入れて、原価を安くするということで、おそらく大量の福島米が売買されてるんでしょうね。安く価格叩いてひどい、そういうことでしょうね。ということです。で、今日のトピックスですね。画像で紹介した米国の元原子力委員長、今は原発は禁止されるべきであると考えるというハンギョレ新聞。ハンギョレ新聞は非常にいい記事書きますね。日本の新聞は何やってるんですかね、マスコミは。安倍がこう言った、ああ言ったっていうくだらないことばっかりしか書かないと。これですね。で、2つ目が、解散風争点に改憲浮上と、3分の2失うリスクもと。これ毎日新聞の会員限定ですから途中までしか読めないということで、だから昨日の記事も毎日ですけど、総理大臣に衆議院の解散権はないんだっていう根本問題をスルーしてるんですね。それで解散になった場合、争点が改憲になるという一番肝心なことをスルーして、二次的なことを解説しているというのが日本のマスコミですよね。そして田中龍作ジャーナルさん、 GDP プラス偽装だとこれですね。それから、植物状態の男性、これですね。お母さんが必死に延命を訴えたと。それに対して、妻と甥とかなんか親戚数名が裁判を起こしてでも彼の延命治療をやめさせようとしたということですね。それに対して、フランスの憲法裁判所が延命治療の再開を命令したということですね。ヘチさん、今日の山本太郎の財務省前の消費税減税ライブを報道しないテレビ局には国民はその局をボイコットし視聴しないくらいの、そういうことでしょうね。だから日本のマスコミはもうあれですよ、もう完全に、私言ってますけど、安倍自公政権の国家権力犯罪に加担する共犯者じゃなくて主犯者だと徹底的にボイコットし、彼らをもういわゆる倒すしかないですね。主犯者ですからね。共犯じゃないんですよ、主犯なんですよ。戦前と全く同じですよ。ということです。マクロンは不介入と、あいつらしいですよね。それから前の天皇陛下はいつも座ったまま宮内庁
毎日新聞の首相発言を否定、上皇様の尊厳傷つけ、極めて非礼という産経新聞、これ安倍がですね、前の天皇、昭仁天皇と会う場合、会って、退出する場合、常に、座ったままで送ってくれなかったと。でそれに対して新天皇はこの前なんか上奏みたいなのしたらしいんですけど、その時はわざわざドアのところまで見送ってくれたと、恐縮したという話をしてて、それを毎日新聞がばらしたんですね。でそれに対して、宮内庁の次長という元の警視庁総監ですよ、警察官僚がそんなことはありえないと、毎日新聞の報道は嘘だと、上皇に対しては失礼だというコメントを出したっていうのを産経新聞が記事にしたという、ことですね。本来だったらそういうことを発言する安倍に対して上皇に対して失礼だというのが宮内庁の次長の立場なんだけど、違うんですね。そういう報道をした毎日新聞が非礼だと。そうですね。から慰安婦報道をめぐり元朝日新聞記者が櫻井よし子氏らを訴えた裁判で新証拠という、これが週刊金曜日ですね。週刊金曜日で今発行に勤めている上村さんというのが櫻井よし子氏に対して、名誉毀損で裁判で訴えたんですね。それのいわゆる控訴審の記事ですね。初めてですね、週刊金曜日の記事がこういうふうにヤフーで出回るという、これが URL ですね。藤さん、このところ維新の議員の失言が大いにテレビで取り沙汰されていますが、それよりも首相の失言の方が何倍も何倍も厳重だと思いますと。だからみんなあれですよ、維新の方に行っちゃってるんですね。だから維新も安倍と全く同じなんですけど、だから維新を叩くんだったら安倍の発言も叩けということでしょう。そして今日の重要情報、これが維新の参議院候補長谷川豊がプロ犯罪のとブラック差別発言と丸山穂高長谷川を公認する維新の反人権体質ということで、これリテラですね。ということです。時間が83分46秒ですね。視聴されている方が同時期に49名様、計125名様、コメントが104件ですね。時間が夜の11時34分ということで、昨日も遅かったですけど、今日も始まりが遅かったんで、こういうふうな形になりました。お疲れ様でした。たくさんのコメントとたくさんのコンティニューコインとたくさんのギフトですね、いただいてありがとうございました。ということで今日の放送火曜日は終了です。で明日水曜日は語学研修のため放送をお休みさせていただきますので、明日明後日木曜日ですね、できるだけ9時前に放送を開始したいということでいつも言ってますけど、またよろしければ合流してくださいということもね。安倍しんどいと思いますよと、数の裏の勢力に操りピエロ奴隷ですよということですね。ということで今日の放送はこれで終わりです。お疲れ様でした。終わります。